切れ。
ねえ、ちょっと休憩しない？休む必要はない。あと一息で山頂だ。あとちょっとだから休みたいんだってば。考える時間少ししかないんだもん。リュック、いいよ、歩きながら考えるから。おい、どうした？行こうぜ。本当にもうすぐなんだよな。とうとうここまで来ちまったな。何がおかしいんだよ。昔の俺と同じだ。え？あの時ザナルカンドに近づくほど俺も揺れた。たどり着いたらブラスカは究極召喚を得て真と戦い死ぬ。旅の始めから覚悟していたはずだったが、いざその時が迫ると怖くなってな。なんつうか意外です。伝説のガードでも迷ったりするなんて。何が伝説なものか。あの頃の俺はただの若造だ。ちょうどお前ぐらいの年だったな。何かを変えたいと願ってはいたが、結局は何もできなかった。それが俺の物語だ。前に滅んだ年、この目で確かめたいと思っていた町。ユーナの旅の目的地、俺の物語の最終章なのか。いろんな思いが浮かんでは消えていった。言葉にならずに通り過ぎていった。みんな本当にいいの？あそこに着いたらユーナンは。リュックの気持ちはとても嬉しいんだ。でもね、もう引き返さない。引き返せなんて言わないよ。でも考えようよ、ユーナン助かる方法考えようよ。考えたら迷うかもしれないから。ユーナン、ありがとう、リュック。大好きだよ。嫌だよ、ユーナ。そんなこと言っちゃ嫌だよ。シドさんに、よろしく。嫌だよ、自分でいいなよ。お願い。そんなこと言わないでよ。もう会えなくなるみたいで嫌だよ。キマリ、行こう。
ンさん、キマリから聞きました。私をベベルから連れ出せという父さんの言葉、キマリに伝えたのはアーロンさんですよね。いつかお会いしたいと思っていました。お会いできて嬉しいです。ガードまで務めていただいて、どうお礼をしたらいいのか。いいえ、お礼はシンを倒すこと。そうですよね。はい、私はシンを倒します。みんながこれを見る頃にはシンはもういないでしょう。それに私もだから今のうちに言っておきます。アーロンさん、ありがとうございます。キマリ、初めて会った日のこと覚えてる？私が7つの時だよ。父さんがシンを倒して、ベベルは大騒ぎでね、みんなが父さんを褒めたたえて、自分のことみたいに嬉しかった。でも夜になって思ったんだ。シンを倒したけど父さん死んじゃったんだ。私一人ぼっちなんだって。眠れなくてそのまま町に出て、お祭り騒ぎを抜けてベベルの長い橋に立って一人で眺めてた。父さんを見送った橋から、父さんが戦った平原を。そしたらキマリが現れたんだ。ブラスカの娘を探しているって言ったでしょ。最初は怖かった。でもすぐに分かったよ、優しい人なんだって。子供と話すの慣れてなかったんだよね。私がブラスカの娘ですって答えたら、ベベルから一番遠いところへ私を連れていくって。これは死にゆく者の願いだって。私泣いちゃったよね。あれはね、父さんが死んだんだって、もう会えないんだって分かったから。キマリ何も言わずに抱きしめてくれた。ビサイドに着いてからも私泣いたっけ。私を寺院に預けたら、キマリ村を出ようとしたじゃない。行かないでってしがみついて泣いた。あれからずっとそばにいてくれて、キマリ本当にありがとう。折れた角好きだよ、ワッカさん。ルール、ビサイドで暮らした日々ずっと忘れない。チャップさんと三人でよく遊んでくれた。だから私いつも元気でいられたよ。召喚士になるって言った時あんなに反対してたのに、ごめんなさい。いつか謝ろうと思ってた。でもね、反対された時とても嬉しかったんだ。私のこと心配してくれてるんだなって。本当に兄さんとお姉さんができたみたいだった。ううん、本当の兄さんと姉さんだと思ってる。変かな。ブリッツをしているワッカさん、好き。おこりんぼのルールー、どんなに叱られても好き。それから新入りガードくん、ザナルカンド・エイブスのエース。君は、君が、君と会えてよかった。まだ
会ってからそんなに経ってないけど、不思議、こういうものなのかって思った。それは想像してたよりとっても素敵な気持ちで、素敵だけど辛いよ。なんだろう、うまく言えないや。とにかく会えてよかった。だから辛いのかな、君と別れる時のことを考えると怖いよ。なんか変だな、ここ取り直しっす。何してるっすか。なあ、もっといろいろあったよな。そういえばあの時とか、誰か、なんかない？あのね、うわ、何？思い出話はもうおしまい。行こう。